正直に言うと日本人のちょっと英語のコンプレックスを解消したい、ここに住みたいなってこうすごく思った記憶が、サービスってどうやって行うんだろうっていうのを、こんにちは、さきです。本日もこの番組見てくださってありがとうございます。前回の動画に引き続きですね、ご質問いただいたことに関してお答えしていきたいと思います。質問内容が日系客室乗務員からなぜ外資系客室乗務員に転職したのかに関してです。これもいくつか理由はあるんですけども、主に4つぐらい挙げていきたいかなと思います。まず1つ目ですね、これはもう海外に住みたかった、まあ海外の中でももう私はシンガポールに住みたかったというのが大きな理由にあります。海外に私は学生の時とか、まあ、小さい頃とかも一度も住んだ経験がなかったんですけど、シンガポールに何回かフライトだったりとか旅行で行った時に、あ、ここに住みたいなってこうすごく思った記憶があって、特にですね、覚えてるのが日系客室乗務員やってた時にですね、シンガポールステイがあったんですけども、シンガポールフライトってすごいタフなんですね。日系のもうビジネスマンの方いっぱいいますし、フライト時間もそんなにこう長いわけでもないけども短いわけでもないっていうところで、サービスもギュッと詰まっていて、リクエストも多かったりとか、あとは1泊3日で帰ってくるっていうところで、なかなかこうゆったりとした時間でも取れないんですよね。でそんな中ですね、シンガポール着いてもうヘトヘトになってて、で確か早朝便で着いたんですけども、すごい天気が良くてお腹も空いたしっていうところで、カフェに行ってこうサンドイッチ買って、公園で一人でもうなんかボケーっとしながら食べて、その時にふと、あ、私この国に住みたいなって、すごい疲れてるのになんかこう思ったことがあって、で当時はまだその転職しようとかも思ってなかったので、まあ、シンガポールにまさか行けるとは思ってませんでしたけど、あの時、あ、ここに住みたいなっていう気持ちがあったのは転職した一つの理由にはなるんじゃないかなと思います。で、2つ目ですね、これも大きく影響してましたけども、日本人に対するサービスじゃなくて、いろんな国籍の文化を持った人たちに対してサービスをどうやって行うんだろうっていうのをこう知りたくなって、シンガポールの航空会社は、まあ、世界トップのサービスを提供しているっていうところもあって、そこで勤めてみたいなって純粋に思ったっていうのがあります。日系で働いてた時にすごくこうきめ細かいサービスを提供しているのに、いつもトップになれないですし、なんかこう外国人のお客様に対してこう日本のサービスを良しとしているところにもちょっと疑問を感じてたりとか、なんか一つ印象的だったのが、もう日本の会社にいた時はお客様にリクエストを頼まれる前に自分から気づいて持っていきなさいっていうのは何度か言われたことがあって、お客様が例えばコーラ飲んでる方がいて、こう缶からカップに注いで、もう缶がこう空になってるなっていうのを見たら、それをもう一回おかわりくださいって言われる前にもう缶を持ってって差し上げなさいっていうのは何度かでそういうふうに指導されてたんですね。リクエストされてからでは遅いよっていうのは言われていて、なんですけど、確かアメリカ便やってた時にこうコーラを飲んでる日本人ではない、日本語喋らないお客様がいて、まあ、その方がコーラ飲んでてすごい勢いで飲んでたので、あ、もうおかわりいるかなと思ってもう缶を開けて差し上げたら、もうすごくびっくりされていて、なんかもういらないよっていう感じで言われてしまったことがあって、俺僕リクエストしたっけみたいな感じで言われてしまって、あ、なんか日本人だったら、あ、すごい気づいてくれたんだって思うことでも、向こうの他のお客様からしたら、なんか頼んでもないもの持ってこられるのって別に嬉しいことじゃないのかもしれないなっていうのは思って、なんかこう日本人がいいとするサービスと外国人がいいとするサービスって何が違うんだろうっていうのは、まあ、その時ぐらいからすごい考えるようになって、まあ、そんな中で、まあ、シンガポールの航空会社は、まあ、シンガポールって国内線がないですから、
国際線でいろんなところに行くチャンスももしかしたらあるし、まあ、そもそもこうシンガポールってハブ空港って言われてるところなので、いろんな国籍の方が利用する拠点になるので、まあ、そこでサービスを勉強することでなんか学べるんじゃないかなと思って転職はしました。はい、次が3つ目ですね。正直に言うと日本人のちょっと、まあ、言い方悪いですけど過剰なこう上下関係から解放されたかったっていうのはあります。日本の日系の航空会社はやはり、まあ、上下関係がもう全てですし、まあ、先輩方を敬うっていうのは大事ですけど、なんか過剰すぎるなっていうのはすごい感じてたんですよね。例えばなんか、まあ、そのフライトに必要な情報とか、まあ、そのギャレーって言われるキッチンのようなところのどこに何があるかっていうのも、まあ、そこで働く人って基本全員が知っておくべきことなのに、それを知るべき、ちゃんと理解しておくべき人はなんか後輩っていう風にこうなんか暗黙の了解があって、後輩が全部知らないとそれで指摘されるとか、逆にこうじゃあなんで先輩は知らないんですかって言いたくなっちゃうんですけど、でもそういう文化はありました。今はなんかいろいろ変わってきたようなんですけど、私が勤めた時はなんかそんな感じで、そうですね、こう先輩は知らないけど後輩は知るべきみたいなこととか、先輩の例えば入国審査に必要な書類を後輩が持っていくべきだとか、なんかそんなことがいろいろあったり、あとは誰よりも後輩がそのブリーフィングって言われる、まあ、フライト前のミーティングするところにいなきゃいけないとか、まあ、会社が決めてることじゃないけども、そのこう同僚同士でこうだんだんと作られた独自のルールみたいなのが多いなっていうのは感じていまして、なんかその中でこうお仕事をしていくことがすごい私は、まあ、窮屈に感じていたっていうのはあります。それがあるからこそこういろんなことがサービスに生かされたりとかしている可能性もありますけども、私はそこがちょっと他の会社だとどんな風になってるのかなっていうところで転職はしています。でも実際にはちょっとここでお話はしないですけども、航空会社外資だからといってそういうもうすごいこうなんでしょうね、リラックスしてフレンドリーかって言ったらそういうわけでもなかったかなと思います。特にアジア圏の航空会社はやはりアジアのこう縦社会みたいなのは若干あるかなっていうのは感じるので、まあ、航空会社によって本当にそこは違うんですけど、それにあと、まあ、ちょっと時期も私ももう勤めてたのも 2,3 年前になるので、でまたちょっと違ってきてるとは思うんですけど、私がいた時はそんな感じだったので、そこが理由で、まあ、転職も考えました。あとはこれ4つ目ですね。これはですね、今もあるんですけど、英語のコンプレックスを解消したいです。私本当に英語に関してはもうずっとコンプレックスがあって、学生時代に一番苦手だった科目が英語。もうなんか20歳になるまで英語っていらないんじゃないって思ってた人だったので、勉強も全然ちゃんとしてこなかったですし、もう英会話なんてとんでもないみたいな、いらないでしょっていう気持ちで学生時代過ごしてたので、そうですね、英語はもうできるなら関わりたくないっていうものだったんですけど、こう日系のお客室乗務員やりながらやっぱり外国のお客様がいてコミュニケーションが取れないもどかしさだったりとか、同僚も、まあ、中国国籍で、まあ、英語でコミュニケーションしなきゃいけなかったりとか、あとタイのクルーとか、いろんな国籍で日本語を喋らないクルーもいる中で、こう日本語しか喋れないことにもどかしさを感じたりとか、なんかそこで英語も喋れるようになりたいなっていうので、まあ、なかなか日本の航空会社だとそこまでやっぱり英語を使う機会ないので、もう日系から外資に行ってしまえば基本的には日本人のクルーもその航空会社にはいますけど、一緒にその同じクラスで働くってことがほとんどないので、サービス中のコミュニケーションは基本的に英語ですし、お客様も日本人も多い便とかはあるんですけど、本当に日本人どこにいるかなぐらいこう探さないといないような便とかもあったりとかするぐらいだったんで、まあ、やっぱりこう英語を常に喋って
いられる環境にもう飛び込んでしまえっていうところで転職を考えました。英語はですね、まあ行ったおかげでいろいろ理解するようになりましたけど、未だにまだまだ英語に関してはコンプレックスがあって、そうですね、もうもっと喋れるようになるなりたいと思いつつ、勉強はやりたくないと思いつつなんで、今後はどんな風に自分がなっていくのかわからないですけど、まあそれもシンガポールに転職した一つの理由でした。人それぞれ転職理由ってありますし、こう一つの理由だけで転職するってことはなかなかないと思うんですけど、やっぱりこう対象となる転職したい航空会社と比較して自分が今求めてるものがどっちの方が手に入れられるかなとか、どっちの方が学びがあるかなとか、こう自分の判断基準によって、まあ、転職した方がいい人もいれば、しない方がいい人もいるかなと思います。私は転職をその航空会社、もう本当安定した大手の日系の航空会社から外資で、まあ正社員というよりは、まあ、一応契約社員という形で入るところに転職して、福利厚生も圧倒的に日系の方が良かったりとかした、なんかまあそれでも転職して良かったなとは思ってるんですけど、転職で大切なことってすごいその経験からいくつか知って、まあ一つはですね、自分が何を求めてるのかを徹底的に理解した上で転職はした方がいいです。例えば一つ例を挙げると、日本のサービスを世界に広めたいとか、日本のサービスをもっとたくさんの国籍の人とかたくさんの文化の人に伝えたいっていう気持ちで、例えば外資系に行ったとしても、あくまでその別の航空会社はその他の国の航空会社なわけで、日本のサービスを真似したいって思ってるわけでもないですし、日本のサービスを伝えたいと思ってるわけでもないので、それはあくまで自分の判断基準で一番いいサービスは日本のサービスだって思ってるだけで、こっちの国の人から見たら他のやり方の方がいいと思った場合に、こっちに転職しても日本のサービスをできるわけじゃないんですね。私もシンガポールに行ってびっくりする体験はいろいろありました。日本の航空会社じゃこんなことはしないなっていう、こんなことは言わないなとか、なんかいろいろあったんですけど、もし自分がこう日本のおもてなしとか日本のことをもっと伝えたいって気持ちがすごく強くて転職してたら、もうそのギャップに多分すごく苦しんだかなと思います。私の場合はもう他の航空会社でそのいろんな多民族国家の国はどんな風にサービスしてるのかが知りたくて行ったので、そこの、まあ、日本のサービスとのギャップがあってもそこまで苦痛には感じなかったんですけど、そこが自分が何を求めてるかによってその転職先ですごく悩むことになってしまうと思うので、そこはしっかりと理解した方がいいかなと思います。あとですね、安定してるかどうかで転職も選ばない方がいいと思います。安定って何をもって安定なのかわからないんですけど、いわゆる安定ってこう多分雇用が保障されてるとか、何かあった時の医療保険がどうだとか、あとは、まあ、社会的地位ですよね。日本人から見て、まあ、日系の航空会社って言ったら、基本的にこう、顔をしかめるような人はいないなとか、あと、親が安心するとか、いろんなことがあると思うんですけど、まあ、それも、大事な時もあるのかもしれないけど、あくまで自分の転職なので、私はそこに重きは置かなくていいと思います。自分がもう安定をすごく望んでいるのであれば、そこにいればいいと思うんですけど、挑戦しようと思った時にその安定を捨ててしまうことに悩むっていうのはもったいないかなと思います。私は転職する時に一切誰にも相談はしてなくて、親にも転職活動、まあ、活動っていうか1日で選考終わるんですけど、まあ、書類書いてることとか一気面接があるとか一切喋ってなかったんですね。同僚とかにも言ってなかったし、あとは友人にも一切言ってなかったですね。理由が、経営から外資に行くって言って、そんなに応援してもらえるっていう気持ちはなかったのと、そういう経験をした人が周りにいなかったので、自分だけで一人でやりました。で、スクールとかに、もちろん行ってませんし、誰かその知り合いがいて、その航空会社のことを情報を仕入れられたわけでもないです。
ですし、もう本当にネットだけでもうありとあらゆる検索方法を使ってたくさんのもう過去10年分ぐらいの受験内容の情報を得て、それを全部リスト化して、こういう質問が来るかもしれない、こういう質問来たら自分は何を答えるかなとか、もう常に考えながらやってましたね、はい、というところで、今日はですね、私が日系から、外資の航空会社に転職した理由に関してお話ししてみました、次回ももしこういった形で客室乗務員のことに関してもし知りたい方がいれば、それについてもお話ししたいと思います。今日もここまでお聞きくださってありがとうございました、もしこの番組面白そうだなと思ったら、ぜひチャンネル登録お願いします。あと、いいねボタンもよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。